コミの大切さがわかるよ。まだ夜ですか？寝込み襲えますね、これ。もう夜だよ、千ま葉。だ夜だ、寝なきゃ。エンジン全開か、千葉、あいつ。寝込み襲わなきゃとか言ってたぞ。じゃあ、千葉とは、初めての夜を過ごして、ワンナイトで終わりかな、これは。ワンナイトで終わり？嘘だ。嘘だろ。じゃあ千葉、よろしくね。おかえ先輩よろしくお願いします。千葉とワンナイトしちゃう。おかえ先輩まずいです。朝になっちゃった。千葉、気持ちよかった。